金山駅ご利用の皆さん、足元が悪い中お集まりいただいた皆さん、参議院選挙勝利を目指す日本共産党でございます。ただいまよりここ金山駅南口前をお借りしまして、小池晃書記局長を迎えての日本共産党街頭演説会を行います。私、司会を務めます日本共産党を応援する愛知県医療労働者後援会の小坂井と申します。どうぞよろしくお願いします。それでは安保法制に反対するママの会、吉澤美智子さんより応援スピーチをいただきます。吉澤さん、お願いします。安保関連法に反対するママの会アット愛知メンバーの吉澤です。ママの会は安保関連法に反対する候補者を応援します。須山さん、武田さん、共産党はしっかり安保関連法に反対されているので安心して応援に参りました。朝の連続ドラマ「トト姉ちゃん」をご覧になっていますか？生活の中に戦争が入ってきて、気づいた時には市民がどんなに普通に暮らそうとしても普通には暮らせなくなる戦中の様子が描かれています。日本は空襲や原爆、沖縄の地上戦などで大きな被害を受けましたが、アジアの国々には多くの加害も与えました。そんな戦争はもうしないというのが今の日本国憲法の基本です。今の政権は現憲法を個人の権利ばかりと言います。でも幸せの概念は一人一人違うから、個人の幸せはそれぞれが追求する、それがみんなの生きやすい社会、そういう自由な社会を守るため、権力者が好き勝手に個人の権利を奪わないようにと決めているのが日本国憲法です。個人の権利がなくなったり制限されたら、国が決めたことにみんなが従うということになります。非国民と言われたら配給も受けられなくなると隣近所も疑いの眼差しで見合うような、トト姉ちゃんの今の時代と同じになります。投票に行ったって自分の生活は何も変わらないと思われる方もいらっしゃるでしょう。でもまずは投票に行って、私はここにいると存在を示すしかありません。投票しないということは投票に行った人に白紙委任することになります。自分の一票は自分で決めた候補や政党に投票しましょう。私は須山さん、武田さんを議員先生にするために応援しているわけではありません。お二人は市民の声、私たち世代の声をしっかり聞いて、命を守るために働く議員になってくださると確信しています。家族や友達に須山さん、武田さんの名前を伝えましょう。市民の力で何としてもお二人を当選させましょう。最後まで応援いたします。ありがとうございました。それでは皆さん、参議院選挙候補者の訴えです。まず大激戦、大接戦の愛知選挙区を必勝の決意で戦っております、須山初美候補です。雨の中お集まりくださいました皆さん、本当にありがとうございます。党派を超えた幅広い市民の皆さん、そして長年共産党を応援してくださった皆さん、私は皆さんのこの声をまっすぐに国会に届けるため、この参議院選挙全力で勝ち抜く決意です。どうぞよろしくお願いいたします。私、日本共産党の須山初美はこの参議院選挙で日本の将来を担う若者の未来を作っていきたいと思います。私は10年間広告デザイナーとして働いてまいりました。毎日が夜中の12時、忙しい時は徹夜が当たり前の職場で、同僚の輩が体や心を壊して会社を去っていきました。未来ある若い力がなぜ使い潰されなければならないのか、憤っていた時、若者を使い捨てにするなと追及する日本共産党の国会議員の姿を見て涙を流しました。今多くの若者は将来に不安を抱えながら生きています。高すぎる大学の授業料に、学ぶことを諦める
中学生、奨学金のローンを抱え、やっと就職ができても非正規やブラック企業、若者の将来への不安、我慢、そして諦めの上に成り立つ社会を私は変えたいんです。どうか皆さん、日本共産党の躍進で大学の授業料を半額に、返さなくてもいい給付制の奨学金を作りましょう。法律の力で長時間労働を規制して若者を使い捨てにするブラック企業をなくしましょう。中小企業の支援とセットで最低賃金は今すぐどこでも1000円に、そして1500円を目指しましょう。皆さん、税金の集め方と使い方を変えれば財源はちゃんとあるんです。消費税の増税は先送りではなくてきっぱりと断念をさせましょう。タックスヘイブンに資産を移動して税金逃れをやってのける一握りの大金持ち、そして大企業に力に応じた負担を求め、消費税に頼らない国の財政に変えてまいります。この仕事を日本共産党の私、須山初美にやらせてください。どうぞよろしくお願いいたします。皆さん、私、須山初美の人生の転機は東日本大震災でした。津波で流されるたくさんの命を目にして、自分はこれからどう生きるべきかを問い直しました。仕事を辞め、被災地ボランティアに出かけました。そこで私が出会ったのは津波、原発事故でふるさと、なりわいを奪われた人々の姿でした。私は小さな声を集めて、それを届けて、誰もが自分らしく生きていける世の中を作りたい、この仕事に私の人生をかけようと決意しました。今、政治に皆さんの声は届いているでしょうか。安倍政権は繰り返される沖縄での人権侵害、沖縄には新しい基地も米軍基地もいらないんだと、この声に耳を傾けようともしません。福島の事故の原因も分かっていないのに原発を再稼働し海外で売り歩いている。 TPP で医療や農業を壊さないで、この声にも耳を傾けようとはしません。そして昨年、多くの皆さんの反対の声を踏みつけにして安保法制、戦争法が強行採決されました。アメリカが行う世界中の戦争に自衛隊が参戦できる仕組みができました。しかし皆さん、この暴挙に今多くの皆さんが立ち上がっています。そして安倍政治を許さないと今私と一緒に戦ってくれている、私はこのことに本当に多くの勇気をもらっています。皆さん、政治は国会議員の数を持てば何でもできるんだと勘違いしている政治家のものじゃないんです。お金の力で何でも動かせると思っている権力者のものではありません。明日から来なくていいよ、この言葉に震えている非正規の若者のものです。保育園に落ちて途方に暮れているお父さんお母さんのものなんです。年金では暮らしていけない、早く死ねというのかと怒っている高齢者の皆さんのものなんです。そして戦争しない国を子どもたちや孫たちに残したいと願っている全ての人たちのものです。皆さん、この選挙で私たちの手に、市民の手に政治を取り戻そうではございませんか。私たち日本共産党、野党の共闘で安倍政治を打ち砕く共同の力、私たち日本共産党、市民の真ん中で野党共闘のために踏ん張ってまいりました。今度の選挙、政治を本気で変えたいならぶれずに対決ができる日本共産党へ皆さんの大切な一票を託していただきたいんです。そして私、須山初美と一緒に戦って安倍政治を少数派に追い込んでいく戦い、
ぜひとも勝たせていただきたい。皆さんの声まっすぐに届く政治を作るため全力で頑張り抜きます。どうぞ日本共産党と私須山初美へ皆さんの大切な一票託していただくこと心よりお願いを申し上げ私の訴えとさせていただきます。皆さん頑張ります。どうぞよろしくお願いいたします。続きまして比例9議席実現で安倍暴走政治にノーをチェンジをと頑張る武田良介比例候補です。ありがとうございます。金山総合駅南口にお集まりいただいた皆さん、こんにちは。雨の中本当にありがとうございます。この参議院選挙比例代表選挙候補者であります武田良介です。この参議院選挙で必ず国会に駆け上がり安倍政権の暴走政治と正面から戦い抜く決意です。皆さんの大きなご支援を日本共産党にお寄せください。よろしくお願いをいたします。皆さん、今度の参議院選挙は本当に画期的な選挙です。日本中で市民の皆さんが声を上げて私たち野党も力を合わせて戦う選挙です。全国32の1人区すべてで野党統一候補も実現しましたので、もう今度の選挙ははっきりしています。ずっと暴走してきた自民党、公明党、それから大阪維新、こういう方たちと私たち市民と野党が力を合わせて戦う、これが今度の参議院選挙ではないでしょうか。かつてない参議院選挙ですから、これまで起こらなかったことも起こる選挙です。できないと思われたこともできるようになる選挙です。私たちが力を合わせこの国の政治を動かすのは私たち主権者国民なんだということを安倍政権に教えてあげようではありませんか。皆さん、今度の参議院選挙、3年半の安倍政権の数々の暴走に審判を下さなければなりません。その中でも昨年安倍政権が強行した安保法制、戦争法はその最たるものではないでしょうか。今度の戦争法で日本の若者が海外に行って武器を使える、こういうことですから、日本の若い自衛官が海外の誰かを撃って殺してしまうかもしれません。もちろん殺されてしまうかもしれない。日本をそんな国に作り変える安保法制は一日も早く廃止するしかないのではないでしょうか。しかも安倍首相は参議院選挙終わったら憲法審査会を動かす、憲法を変えると言っております。自民党の改憲案には平和憲法9条2項は削除をして今度は国防軍を持つ、こう書こうと言ってます。しかも公益、それから公の秩序、このためには国民の基本的人権も制限だと、こういう話ですから、こんな憲法の改悪がされたらまさに戦時中の日本に逆戻りするのではないでしょうか。私はこういう憲法の改悪は絶対に認めるわけにはいかないと考えておりますが、皆さんどうでしょうか。今度の参議院選挙で安保法制廃止、そして憲法の改悪許さない、私たちの声を突きつけようではありませんか。大体国際社会はもう紛争を武力で解決するようなそんな状況ではないのではないでしょうか。アフガニスタンやイラクを見ても武力の行使は報復の連鎖を生んでしまった、新たなテロも作っております。こういう問題解決するためには東南アジアで既に始まっているように対話による解決、平和外交による解決、これしかないのではないでしょうか。今度の参議院選挙で安保法制は廃止をして日本の外交を平和外交に大きく切り替えていこうではありませんか。どうかこの仕事を日本共産党にやらせていただきたいと思います。日本共産党は日本が侵略戦争に突き進んだあの当時から戦争反対と94年間訴え抜いてきたたった一つの政党です。私武田良介も日本共産党の候補者の一人として
平和憲法を守り抜くために全力で戦っていきたいと思います。6歳と4歳と2歳、3人の子供もおりますので、改めて決意をしております。うちの子供はもちろん、一人の青年も決して戦場に送らない。皆さんの大きなご支援、そして平和への願いを、比例代表は日本共産党にお寄せください。よろしくお願いいたします。今度の参議院選挙でどうか日本共産党を伸ばしていただいて、政治の流れを一気に変えていく、このことを最後に訴えたいと思います。この愛知から日本共産党の須山初美国会に押し上げていただく、これはどういうことでしょうか。須山さんが国会に行き、そして自民党公明党、彼らを少数派に追い込んでいく、何よりの力になるのではないでしょうか。皆さん、今度のこの参議院選挙で、この愛知から日本共産党の須山初美、須山初美の大きなご支持の輪を広げていただいて、私たちの力で必ず押し上げようではありませんか。よろしくお願いいたします。そして比例代表選挙はどうか日本共産党と書いてください。比例は日本共産党、この声を広げていただいて、私武田良介も何としても国会に押し上げてください。ありがとうございます。皆さん、日本共産党は3年前の参議院選挙も、一昨年の衆議院選挙も、ご支援の輪を広げていただいて議席を伸ばしていただきました。その力があったからこそ、あの憲法違反の安保法制が強行されたその日のうちに、これを廃止する新しい国民連合政府作ろうと、こう呼びかけて、今の野党共闘の土台となることもできたと、本当に実感をしております。どうか今度は今年の参議院選挙で、引き続き日本共産党を伸ばしていただきたいと思うんです。ぶれずに頑張り抜く日本共産党が伸びれば、必ず政治は変わってまいります。皆さんの大きなご支援を、愛知選挙区は須山初美、そして比例代表選挙は日本共産党にお寄せいただきますように、心からお願いを申し上げまして、私武田良介からの訴えとさせていただきます。ありがとうございました。よろしくお願いいたします。皆さん、ここでですね、須山候補は豊橋に向かいますので、お許しください。比例は日本共産党、愛知選挙区は須山初美、須山初美と書いて投票してください。よろしくお願いします。どうか皆さんのご支持、大きく広げてくださいますよう、重ねてお願いします。それでは小池晃書記局長がお訴えをいたします。皆さん、こんにちは。日本共産党の小池晃でございます。愛知に初日に参りまして、今日2回目です。あと2回参ります。選挙中4回参ります。なんで4回来るのか、愛知の皆さんが日本共産党を本当に押し上げていただいて、この愛知選挙区大激戦というところまで持ってきてくださった、この思いに何としても応えて、必ず須山初美さんを選挙区から国会へ送りたい、比例代表で大躍進を愛知から勝ち取りたい、武田良介さんを国会へ送っていただきたい、そんな思いで4回来ますので、どうかよろしくお願い申し上げます。初日前日にインターネットの番組やりまして、シンガーソングライターの五島よし子さんがこんな例え話をしてくださいました。今までは、選挙を買い物に例えれば、妥協して買い物したこともあったと。でも今度は違う、妥協じゃない、心の底からこれが欲しいと思ったものがある、買いたいと思ったものがある、そのためにへそくりまでしてきた、共産党必ず買います。須山初美さん、共産党勝ってください、こう言われました。市民の皆さんのこの思いに必ず応える決意です。どうかよろしくお願い申し上げます。画期的な選挙になっています。全国32の
1人区すべてで野党統一候補が実現をいたしました。これは1人区だけの問題ではありません。この愛知のような4人の複数区でも、まさに今度の選挙の目標は自民公明を少数に追い込む戦いをやるのかどうか、野党の勝利で自民党公明党を少数に追い込んでいく、自民党公明党を落として須山初美さんを国会へ送ろうではありませんか。なぜ共産党が選挙の野党協力に踏み切ったのか。安倍政治というのがあまりにも異常で、あまりにも危険な政治だからです。総理大臣というのは皆さん、憲法を守んなきゃいけないんです。ちゃんと憲法にそう書いてあるんです。ところが安倍さんは、私が最高責任者だから、その一言で今までの自民党も絶対にやらないと言ってきた集団的自衛権の行使に踏み切ってしまいました。憲法よりも自分が偉いと思っている総理大臣です。個人の上に国家を置いてしまうような、そんな政治です。これを許していたら民主主義は壊れてしまう、独裁政治になってしまうではありませんか。だから私たちは、野党は力を合わせようと呼びかけています。安保条約や自衛隊をめぐって政策が違うものが選挙協力は許せないと安倍さんは言ってる。許せないのは憲法を壊した安倍政権ではありませんか。私たちは何も、今すぐ安保条約をなくそうとか、今すぐ自衛隊をなくそうとか、そんなこと言ってるわけじゃない。なくそうと言ってるのは安保条約ではなくて安保法制なんです。あの熊本の地震で、あるいは東日本大震災で、本当に汗をかいて大きな役割を果たしてこられた、この自衛隊の若者を海外の無法な戦争に駆り立てて、殺し殺される、こんなことをやらせていいのかということが、まさに今、焦点なんではないでしょうか。こんなこと絶対許さないという審判を突きつけようではありませんか。自民党は理念なき野望だと言います。自民党には言われたくありません。立憲主義を取り戻すというのは、憲法をちゃんと守る政治やるという当たり前のことなんです。その当たり前のことが今安倍政権の下で壊されている。だから私たちはそれを元に戻そうではないかと言ってる。立派な理念ではありませんか。だいたい今度の野党の共闘は政党が勝手に始めたものじゃない。あの9月18日19日真夜中の本会議で、私は戦争を最後の反対討論に立ちました。あの時、国会を取り巻く市民が、野党は頑張れ、野党は頑張れと声を上げてくれた。強行採決された途端に、選挙に行こうよ、選挙に勝とうよと声を上げた。こうした声に応えて政党が動いて、野党の共闘ができたんです。それを野合呼ばわりするのは市民に対するとんでもない侮辱ではないでしょうか。皆さん、これは野合でも何でもない希望なんです。皆さんの一票で政治を変えることができる。皆さんの一票で自民党の暴走を止めることができる。皆さんの一票で、あの安倍さんの顔をテレビで見なくていい日が来るかもしれない。希望の一票なんです。希望の共闘なんです。どうかこの野党の共闘を市民の力で必ず必ず成功させようではありませんか。安倍さんは、この野党共闘が怖くて怖くてしょうがないようです。あの人は大体民主主義というのは分かってない。民主主義というのは立場の違う人たち、いろんな今までの生き方の違う人たちが徹底的に議論をして一つの目標に向かって進んでいくのが民主主義ではありませんか。安倍さんはこういうのが嫌いなんです。安倍さんが右向けばみんなが右向く、安倍さんが左向けばみんなが左向く、こういう社会が好きだから、今の野党共闘みたいのを見ると
怖くて仕方がなくなるのではないでしょうか。皆さん、野党共闘の力示そうではありませんか。民主主義ってこれだ、これを見せつけようではありませんか。とんでもないこと言ってます。気をつけよう。甘い言葉と民進と総理大臣が使うセリフじゃありません。民進党には漏れなく共産党がついてくる。何が悪いんですか。共産党がついているからぶれない政治ができるのではないでしょうか。そしてついてきているのは共産党だけじゃない。社民党もついてきている。生活の党もついてきている。何より市民の皆さんが後押しをしてくださっている。漏れなく市民がついてくる。だから強いのではないでしょうか。皆さん、今度の選挙はこの野党の共闘必ず実らせていく。そして同時にこの中で共産党の議席を何としても皆さんのお力で増やす躍進の選挙にさせていただきたいんです。共産党は野党の共闘を粘り強く進めてまいりました。市民の皆さんとママの会の皆さんと今日も宮の皆さんなんかの皆さんと心一つに政治を変えようと頑張ってまいりました。安倍政治の根っこにある何でもアメリカ言いなりで大企業財界の方ばっかり向いている、こういう政治に切り込む立場を持っている、この党が伸びてこそ新しい政治を作ることができます。この党が伸びてこそ新しい政府を作っていくことができます。どうか皆さんの力で日本共産党の大躍進という、そういう選挙にしていただきたい、心から訴えます。どうかよろしくお願い申し上げます。アベノミクスも問われる選挙です。安倍さんはいつも言ってます、アベノミクスは道半ば。でもどうでしょう、1年経っても道半ば、2年経っても道半ば、3年経っても道半ば、いつまで経っても道半ばではないですか。道半ばじゃないと思います。道の向きが逆だと思います。安倍さんは企業が世界で一番活躍しやすい国を作るというんです。確かに大企業の収益は過去最高になりました。しかし働く人の実質賃金5年連続低下をしています。経済の6割を占める個人消費はなんと戦後初めて2年連続マイナスになりました。皆さんの大事な年金積立金を株式市場につぎ込んで株価は一旦上がりました。金持ちが大金持ちになったかもしれません。しかし EU からイギリスが離脱するニュースが流れた途端に株価が大暴落して1日で4兆円近くも年金積立金が失われたという報道もあるじゃないですか。もうこんな経済ダメですよ。大企業頼みの待ってればなんか上から落ちてくるトリクルダウンは破綻いたしました。投機マネー頼みの異次元の金融緩和、バブル経済も破綻いたしました。アベノミクスもうおしまい。ところが安倍さんは今こういう時こそ自民党だっていうんです。ちょっと待っていただきたい。リーマンショックの時、あの時は麻生太郎さんが総理大臣だったんだ、自民党政権だったんだ、蜂に刺された程度だと言ってた。ところがアメリカ以上に景気が悪くなったじゃないですか。派遣切りの嵐をこの愛知県であの時うーんと広げた。これが暮らしと経済をめちゃくちゃにしたことを忘れるわけにはまいりません。自民党に任せていたらまた同じようなことになりかねない。こういうアベノミクスではなくて本当に地に足ついた力強い経済が必要ではないでしょうか。投機マネーに振り回されないまともな経済を作ろうではありませんか。公平で公正で経済に民主主義を取り戻す、これが強い経済。金持ちから豊かになるのではなくて普通の人から豊かになる当たり前の経済を作っていこうではございませんか。税金の集め方を変えなきゃいけません。もう消費税ダメです。1年半先送りしてもダメ。これから2年半先送り、消費税に頼っていたら
いつまでたっても社会保障の充実も財政再建もできません。先送りではなく、きっぱり断念して別の道を進もうではありませんか。共産党は増税何でも反対ではないんです。正しい増税ありますよ。増税するならアベノミクスで散々儲けた富裕層ではありませんか。法人税の集め方も変えましょう。税金重い重いと大企業は言うけどとんでもない。法人税の負担を見ると中小企業は利益の 20% ぐらいを払っています。ところが大企業は 12% ぐらいしか払っていないんです。おまけにタックスヘイブンです。せめて大企業に中小企業並みの法人税払っていただきたい。無理のないお願いではないでしょうか。これをやれば6兆円の財源が作れます。消費税の増税なんか必要ない。医療も年金も介護もしっかり支えることができるではありませんか。税金の集め方のチェンジ、これご一緒にやってまいりましょう。税金の使い方もチェンジです。税金はまず社会保障に、子育てに、若者にこそ使うべきです。消費税は社会保障のためと言ってたのに、医療も年金も介護もどんどん悪くしています。年金を下げて消費税上げるなんて江戸時代の悪代官でも思いつかないようなひどいやり方やってます。この選挙が終わったら自民党は介護保険制度の大改悪を狙っている。要介護1、要介護2、ここまでを介護保険から外しちゃうっていうんです。皆さん、高い保険料を払わせといて要支援者だけでない、要介護1も要介護2も介護保険が使えない、これはもう国家的詐欺ではありませんか。介護保険というより介護詐欺だと言った方がいい。こういうことをやろうとしているのが今の自民党ではありませんか。社会保障をしっかり支えるというのは、この国のために頑張ってきた高齢者の皆さんに幸せな人生を提供する当たり前の政治の仕事です。そして社会保障を充実させれば若者の将来不安を取り除きます。医療も介護も保育も若い人たちがうんと働く場なんです。ここが元気になれば雇用だってどんどん生まれてくる。こういう好循環を生み出すことこそ政治の責任だと私は思います。認可保育所を思い切って増やそうではありませんか。70年代には8000箇所一気に使ったこともある。30万人分の保育園を作る。保育園に入れてよかった、日本大好き、こんなブログが書かれる社会をご一緒に作ろうではありませんか。返さなくてもいい奨学金、これが世界の常識です。奨学金に利子をつけて返さなきゃいけない、これは世界の非常識です。日本共産党は返さなくてもいい給付制奨学金を作り、奨学金の利子を免除する、3500億円で始めようと提案している。アメリカ軍の思いやり予算3700億円です。アメリカ兵1人当たり768万円の思いやりは、思いやる相手が間違ってます。日本の未来を担う若者への投資こそ正しい税金の使い方、税金の使い方のチェンジをご一緒にやろうではありませんか。働き方もチェンジです。安倍さんは同一労働同一賃金なんて言っている。ならばこの間やった労働者派遣法の大改悪をすぐさま元に戻すべきではありませんか。長時間労働の是正をするなんて言っている。だったらば残業代ゼロ法案をきっぱり撤回をしてもらおうではありませんか。ブラック企業をなくしていく。ブラックな働かせ方を労働行政と法律で厳しく取り締まる。政治ができる賃上げもやりましょう。最低賃金です。中小企業に思い切って支援をする。これとセットで直ちに時給1000円をどこでも実現し、時給1500円に向かいましょう。時給1500円、多すぎるんじゃないですか。ありがとうございます。とんでもありません。8時間働いても年収270万円ですよ。8時間働けばまともに暮らせる社会を作る、政治の当然の
やるべき仕事ではありませんか。税金の集め方、税金の使い方、働き方のチェンジで本当に強い経済を、そして暮らしを応援する成長戦略をご一緒に進めていこうではありませんか。安倍さんは3本の矢、新3本の矢、合計6本も矢を放っているのに一つも的に当たっていません。そして今アベノミクス何をやるのか具体的に何にもおっしゃらない。アベノミクスのエンジンを吹かす吹かす吹かすというだけで、吹かしてどこへ行くのか、吹かして何をやるのか、何にも言わないではありませんか。これではエンジン空吹かしで排気ガスをまき散らすだけになってしまいます。安倍さんは野党はアベノミクス反対だけで対案がないなどと言いますが、ちゃんと物見てから言っていただきたい。この間野党は15本の共同提案の法案を国会に提出しています。保育士の賃上げ、介護労働者の賃上げ、こういったことを一つ一つ実現してまいりましょう。市民連合とは19項目の政策協定を結んでいます。若いカップルのための、ありがとうございます、公共住宅の建設、男女賃金格差の是正、国会議員の半分を女性にしようという法案も提出した。しっかり対案示している。この仕事をどうか日本共産党に、そして野党共闘の勝利にやらせてください。よろしくお願い申し上げます。大体安倍さんはGDP を増やすとおっしゃって、 GDP を増やそうっていう時になんで TPP をやるんですか。支離滅裂ではありませんか。年金し農業も漁業も壊してしまう、中小企業の仕事をアメリカ企業に奪われたら GDP が伸びるはずがない。 TPP は断固反対、そういう声も今度の選挙で突きつけていこうではありませんか。原発のない社会作ってまいりましょう。福島では未だに9万人を超える人が避難をしています。ところが安倍さんは事故などなかったかのように原発の再稼働、そして賠償の打ち切り、ひどすぎます。中部電力だって原発は一つも稼働していない、ありがとうございます、でもちゃんと電気ついてるんで、なんで再稼働なんでしょうか。止まったまんまで廃炉にする、これが一番現実的で責任ある道ではありませんか。再生可能エネルギーに本気で進むことこそ地域に雇用を作り、地域にお金を落としていく、この道を進んでいく、このことも須山初美さんに、日本共産党にどうか広げてください。よろしくお願いを申し上げます。沖縄ではひどい事件が起きました。そして1995年のあの少女暴行事件のあの年に生まれた20歳の女性がまた今回命を奪われています。日米会談で安倍さんは基地の撤去はおろか最小限の要求である日米地位協定の見直しも提起しませんでした。そして日米同盟は希望の同盟だとおっしゃった。でも20歳の女性の犠牲の上に成り立つ同盟の一体どこが希望の同盟なんでしょうか。基地あるがゆえの事件です。基地あるがゆえの犯罪です。基地をなくす以外に解決の道はありません。沖縄の県議会では史上初めて海兵隊の撤退を全会一致で決議をした。皆さん、海兵隊の撤退ということは辺野古の基地はもういらないということではありませんか。これが沖縄の民意です。この沖縄の民意に応えようではありませんか。沖縄ではおじいおばあたちが自分たちが頑張らなかったから若者の命をしまってしまったと後悔しているそうです。そして若者たちは自分たちの同世代が命奪われたことに怒りが広がっているといいます。基地のない平和な沖縄を、米軍犯罪のない沖縄を、この願いに愛知からも応えていこうではありませんか。危険な軍用機オスプレイが日本中の空を飛び交う、こんなことにも待ったをかけるために、どうか須山初美さん、日本共産党に皆さんの願いを広げて勝たせてください。よろしくお願い申し上げます。憲法の行方がかかった選挙です。憲法9条2項を削除して国防軍を持つ、無条件で海外で戦争できる国を安倍自民党は目指しています。そして緊急事態条項だといって事実上の戒厳令を引いて
憲法が止まってしまうような状況を作ろうとしています。基本的人権は犯すことのできない永久の権利と定めた憲法97条を全文削除すると言っています。そして公の秩序、すなわちお上の都合で基本的人権を制約できる、これが自民党の改憲案です。皆さん、憲法というのは単に法律の親玉というのではありません。国家権力を縛ることができるたった一つの法律が憲法です。しかし安倍さんが作ろうとしている憲法は国民を縛ろうとしています。これは憲法という名前がついているけど憲法ではありません。時代逆行の自民党の憲法改悪を許してしまうのか、それとも戦争法、安保法制を廃止して立憲主義、民主主義、平和主義をこの国に取り戻すのか、これが問われる大事な選挙となってまいりました。どうか皆さん、日本中に今戦いが広がっている、そういう中での選挙です。東海シールズが、若者たちが声を上げています。ママの会は誰の子供も殺させないと、そういう訴えを広げています。京都では86歳の男性が朝日新聞に投書されました。この方は特攻隊で多くの仲間を失ったそうです。そしてシールズのデモを知ったとき、嬉しくて涙を流した。学生さんたちに心から感謝する。今のあなた方のようにこそ我々は生きていたかったんだ。世代を超えた戦いが日本中に広がっている時です。戦争への足音が耳元で聞こえるような、そんな情勢です。今声を上げずしていつ上げるのか、そういう時ではないでしょうか。私たちの子供たちや私たちの孫たちの世代が、あの時のあの選挙が、須山初美さんを国会へ送っていただいたあの名古屋の選挙が日本の未来を変え作ったんだ、戦争への道を止めたんだと後で思い返してくれるような、私たちが胸張れるような、そういう結果を出そうではありませんか。どうか皆さん、2つの選挙がございます。愛知選挙区の選挙、須山初美、須山初美とどうかお広げください。須山初美さんはブラック企業で苦しんで、そういう若者を出したくない。若者と等身大で語り合い、一緒に運動し、そして先頭に立って政治を変えようと呼びかけている、今の共産党の姿を象徴するような素晴らしい候補者ではないでしょうか。どうか皆さんのお力で愛知選挙区、この大激戦、自民党公明党に競り勝って国会を送っていただきたいんです。広げに広げて、必ず須山初美さん、どうか皆さんの力で愛知県の代表として国会へと送ってください。よろしくお願い申し上げます。そして比例代表選挙は政党を選んでいただく選挙です。日本共産党、共産党と広げてください。共産党という票をいっぱいこの愛知でも出していただいて、武田良介さんはじめ9議席を必ず勝ち取らせていただきたいんです。武田良介さんは3人の、しかも男の子のお父さんで、子育て真っ最中、そして長野県の若者の運動の先頭に立って長野の県政を動かすという実績も挙げている。国会議員になれば必ず大活躍してくれることは間違いない人であります。どうかこの愛知県で日本共産党と書く人を広げに広げていただいて、武田良介さん含めて9人必ず国会へと送ってください。よろしくお願い申し上げます。いろんなマスコミの調査も出ています。野党共闘の効果が現れてきている、どの新聞もそう書いております。そして日本共産党に期待と注目がかつてなく集まっている、そういう選挙になっているということも報道されています。しかし黙っていたらばそういう結果は出てまいりません。今日ここにお見えの皆さん、足を止めていただいている皆さんが、須山初美、須山初美、日本共産党を広げていただくことが勝利のためには絶対に必要なんです。どうか皆さんお願いです。やれることすべてやっていただきたい。やれないこともできるだけやっていただきたい。やれることすべてやり、やれないことまでやって、かつてない人に日本共産党の声をかけ、須山初美さん必ず勝たせようではありませんか。日本共産党の
躍進をどうか実現をさせてください。野党共闘勝利させて、自民党公明党を国会で少数に追い込む結果を出そうではございませんか。お力を貸しください。勝たせてください。どうかよろしくお願いを申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん、大激戦大接戦のこの参院選挙、安倍政権の暴走にストップをかけるために、何としても日本共産党を大きく伸ばしてください。勝たせてください。比例は日本共産党、愛知選挙区は須山初美とお書きください。スマホ携帯電話でどんどん電話して大きく広げてください。日本共産党への大きなお力添えを心からお願いいたしまして、